こんにちは。転売アカデミー堀秀夫です。今日は Amazon にセット商品を作ってですね、納品する場合の梱包方法についてお知らせします。例えば、こういうフィギュアを組み合わせて納品するという時ですね、当然箱は分かれてます。これを2つの箱で1つの商品、あるいはね、もっと多いものは3つ、あるいは6個、10個で1つの商品として納品する場合のやり方です。まず、オーソドックスなやり方。OPP の袋。こういう袋に入れます。で、袋に入れた後、窒息注意シールを貼ると。で、袋と窒息注意シールは必ずセットで使ってください。ちなみにこれね、そのままクリックすれば Amazon に飛んで買えるリンクになってます。そういうふうにして、袋に入れて一つの商品にする。別パターン。ね、私はこの方法で、基本的に納品してますけど、商品に直接、この梱包用透明テープでベタッとね、貼って固定しちゃうと。かなり大胆な男っぽいというかですね、やり方をしてます。これでどれぐらいクレームつくか。全く今のところクレームついてないですね。ただし、商品の種類、キャラクター等によっては、クレームがつく場合もあるんで、これ簡単ですけどね。この袋、窒息防止シールにしといた方が無難です。で、他にも注意点があります。まず、バーコードがそれぞれ商品についている場合ですね。これバーコードは必ず1商品1つにしてください。何個もあると間違えたバーコードを読み取られちゃったりします。またね、バーコードいっぱいあると、どれを読み取っていいんだかわかんないから納品不可にされちゃう。なんてこともあります。そんなわけで、不要なバーコードは隠すと。ね。バーコードがね、1箇所しかないんだったら、このシールを貼って、上から貼って隠しちゃえばいいんですけど、通常ね、1商品1個のバーコードついてる場合が多いんで、その場合は、印刷してない透明なバーコードを貼るか、あるいはバーコードにね、ピッピッと縦線を入れてバーコードを読めなくしちゃうと。こういうふうにね、横に線入れてもバーコード読めますんでね、読める状態だといけません。読めないように消すと。このピッピッってのも何なんでね、私は白い、バーコードシールを貼ってます。あと、袋に入れた場合ですね、必ず袋の上からバーコードシールを貼ってください。こういうふうにね、バーコードシールを袋で覆っちゃうと、読み取りがうまくできなくなっちゃいますんで、バーコードはシールの上に貼ると。あとこれね、参考にしてるのが日本アマゾンのサイトなんですけど、日本アマゾンの場合は、このボックスで箱に入れた場合は、ボックス商品ね、箱を開けるなと、出荷時、開封現金と書いてくださいと書いてあります。ただアメリカの場合は逆にね、この形で送るとまず中を開けるってことはありえないです。よくあるのが逆パターンね、10個で1箱に入ってる商品をこのバーコード消し忘れたばっかりに、1個の値段でね、10個そのまま納品して売られちゃうということがあります。だから、このシールはアメリカに関してはいりませんけど、一応、もし気になる方はこういうふうな注意もあるということを覚えておいてください。で、実際の納品の前にはですね、こういうような注意点を見て、初めての納品の時はですね、作業内容を確認してから納品した方が無難ですんで、私の方に確認してください。そんな形で、セット商品を作った場合の梱包方法のご説明でした。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。